れにしようかな。これにしよう。これを使うね。どれを使う？よーし。できたー。できた。いい感じじゃない？それじゃ、お皿用意していただきましょう。へぇ、皿！どうしたの？一つだけ激辛を混ぜておいたんだけど、まさか自分に当たるとは。何してんの？いやでもやっぱりこういうの楽しいね。次は誰かに食べさせようっと。懲りないな。お腹いっぱい。教室に戻って寝る支度をしよう。それにしても何なんだろうね、あそこ。何何？何の話？向こうの世界のこと。やっぱり不思議な場所だなって。私からすればこの世界全部が不思議だけどね。青ちゃんがいたっていう世界と比べたら本当にびっくりしたよ。グラウンドも通学路もなくなっててさ、さっきまであったのにって。私の頭がおかしくなったのかと思った。こっちも突然知らない人が来てびっくりしちゃったな。それまでずっと3人で暮らしてたから、この世界に私たちしかいないことに違和感も覚えずに。そこに星崎さんが現れて、私たちは私たちのおかしさに気づいたんだよね。ここって何なの？なんで私たちは何も覚えてないの？ってね。パッとは思い出せるものもあるみたい。物の名前や使い方とか。けど誰かとの思い出とかいた場所とかは、どんなに思い出そうとしても何も思い出せない。そっか。やっぱり不安？え？何が？私たちには記憶がないからさ、帰るべき場所があるのかもわかんない。だからぶっちゃけ帰りたいって思いがないっていうか。まあ確かに。でも青には記憶があるんでしょ？大丈夫。みんながいるからさ、全然不安にならないっていうか、むしろ楽しいんだよね。まるで映画の中のような世界に来れて。ほら、私って普通じゃん。だからずっとこういう特別なことを求めてたんだ。なんだ、それならよかった。とは言ってもいつまでも帰らないってわけにはいかないでしょ。明日はちゃんと向こうの世界を調べなくちゃだね。私たちの記憶の手がかりもあるかもしれないしね。了解。それじゃあそろそろ支度して寝るか。それって日記？うん、毎日の出来事を書いているのです。初めて会った時も書いてたよね。どんなことを書いてるの？その日食べたものとか、ゆうきちゃんやれなちゃんと話したこととか。
あんまり変わり映えのない日々だったから、それくらいしか書くことがなくて。ああ、なるほど。でも、食べたものの情報は結構お役立ちだよ。これを焼いたら美味しかったとか。レシピってわけか。ここ最近はいろんなことが起きたから、日記の内容も大長編。いろんなこと？あおちゃんが来た。向こうの世界も現れた。モンスターがいて戦うことになったのはちょっと怖かったけど、今日言ったこと本当なんだよ。あおちゃんが来てから生活が賑やかになった。だからあおちゃんが来てくれて私は嬉しいの。そう言われるとなんか照れるな。でもあおちゃんには帰らなきゃいけない場所がある。あおちゃんが帰っちゃうのは寂しいけど、いるべき場所にいるのが一番。ちゃんと帰る方法を探さないと。また明日から頑張ろうね。ありがとう。そういえば夜はちゃんと眠れてるの？え、どうして？昼ぐっすり寝てたから寝不足なのかと思って。何か思うところがあるならちゃんと言って。一緒に生活してるんだから。まだここに来たばかりで慣れてないってのもあると思うし。もしかして心配してくれてる？別に平穏に過ごしたいだけ。本当に？うるさい。レナさんの方こそ大丈夫？記憶がない方が不安なんじゃない？記憶がないことすら気づいてない状態だったから、そこまで不安じゃない。気づいた今はすごく気持ち悪いけど。やっぱり記憶を取り戻したい？そうね。ただ記憶を取り戻したいというよりは、なんでそうなったのか気になるという思いの方が強いかな。そういうもの？よくわかんないよ。それにしても記憶を失うなんて相当なことがあったはず。思い出さない方が良かったなんてことにならないといいけど。寝ないの？うん、眠くなくて。そういえばフリスペには慣れた？なんとかね。初めて使うアプリだから手間取ったけど。いや、今時使ってない人がいるなんて私びっくりしちゃったよ。これはもう一度ちゃんと教えないとだね。ほら、アプリ開いて。はいはい。こんな感じ。ありがとう、助かる。思ったけどさ、スマホが充電できるってことは電気が通ってるんだよね。ん？そうだね。こうしてやり取りができるってことは電波も通ってるってことだ。そりゃそうだ。水道やガスも通ってるみたいだけど、どこから来てるの？確かに。いや、考えたこともなかった。なんかおか
しいんだよね、この世界。おかげで快適に過ごせてるから結果オーライってことで。感じ。うつぼ心。宮内。